ここからは週刊地震情報の時間です。この1週間の地震の情報を振り返っていきましょう。予報センターの山口さんに解説していただきます。よろしくお願いします。さあ、ここ最近の地震振り返ってみるといかがでしょうか。はい、そうですね、この1週間ですとやや大きめな地震もありました。はい、1週間の震源の分布をご覧ください。はい、こちらの図が体に感じた地震を、プロットしたものになるんですけれども、大きめの地震としては30日の茨城県沖、そして1日元日の新島神津島近海の地震、この2つがありました。まず茨城県沖の地震をご覧いただきたいんですけれども、こちらですね、マグニチュードが 5.2、深さがおよそ56キロの場所で起きました。で、茨城県沖というのはですね、もともと地震の巣とも言えるぐらいの大変地震活動が活発なエリアなんですけれども、今回もですね、いわゆる典型的な地震、東から太平洋プレートが関東の下に沈み込んでいるんですけれども、その太平洋プレートと陸のプレートの境目で起きた地震ということが言えます。このあたり最近ですと去年の11月にもですね、大きな地震あったんですけれども、震度5弱の地震があったんですけれども、このように震度4あるいは5弱ぐらいの地震はですね、いくつ起きてもおかしくはないところに当たりますので、普段からの備え、やはり重要になるかと思います。はい、新島神津島近海の、震源の地震はいかがでしょうかね。はい、こちらもう一つ震度分布図ご覧いただきますと、こちらの地震についてはマグニチュードが 4.7、 深さがおよそ12キロと浅い場所で起きました。で、この辺りはですね、去年の12月18日に震度5弱の地震があったんですけれども、その一連の活動、年末には一旦落ち着いていました。ただまた年をまたいでやや大きな地震が起きたということになります。この辺りでいきなり大きな地震に今後つながるというような兆候は見えてはいないんですけれども、特にこの新島と福島のあたり、震源結構浅い地震ですので、それほど規模が大きくはない、マグニチュード3クラス4クラスでも、震度3、4ぐらいの揺れになるということは、この後も想定されますので、今しばらくは、地震動向注意を払っていただきたいと思います。はい、さあ、国内の地震振り返っていきましたが、世界に目を向けてみるといかがですか。はい、海外もですね、大きな地震で被害が出たところがありました。世界の震源分布ご覧いただきましょう。特に大きかったのが12月28日に南米チリで起きたマグニチュード 6.7 の地震で、もう一つが翌29日にこれはクロアチアで起きたマグニチュード 6.4 の地震となります。チリの沖合というのはですね、もともと地震活動が極めて活発なところでして、世界的に見ても大きな地震が起きやすい場所になります。マグニチュード 6.7 ということではあったんですけれども、このぐらいの地震はね、いくらでも起きる、そういったところに当たります。一方、29日のクロアチアの地震なんですけれども、こちらはですね、マグニチュード 6.4 というのはクロアチア国内で起きた地震としては、観測史上最大級の地震となります。建物の倒壊などで、死傷者が多く発生しているという報道もありましたけれども、かなりですね、大きな被害につながるような、強い揺れに見舞われたということが言えます。クロアチア国内というのは、地震活動、今お話した通りそれほど活発なところではないんですけれども、やっぱり断層、活断層というのはですね、あるというふうに想定されまして、非常に頻度は小さいながらも、こういった類の地震も起きるということが、改めて、確認できたのではないかということになります。はい、では1週間振り返りました。週刊地震情報をお届けしていきました。